Hello everyone, welcome back to Yakuza 0. Last episode we started up our business adventure. And let's continue on the story, shall we? I'd like to buy more spots and raise that endeavor up so we can get more money. We gotta go down this way. All right, sure, why not? Okay, awesome. いらっしゃいませ. Does that have to be in my inventory? Ah, that's so expensive. $4.2 million for Sunburst? Yeah, we're good, man. Whoa. So this is where the empty lot is. Yeah, it's kind of weird. なんでここに？警察が調べ尽くした現場です。もう真犯人につながるような証拠は残っていませんよ。わかっている。うちの情報網を使ってクゼを洗いました。 もしクゼがあなたをはめた黒幕であれば、ここでの殺しのために殺し屋を雇ったはずです。ですが、クゼの周りにそういう動きはありませんでした。どういうことだ？つまり、あなたに殺しの濡れ衣を着せた黒幕は、おそらくクゼじゃありません。
他にいます。何？今私が掴んでいる情報はここまでです。それをあなたにお伝えしようと思いましてね。そのためだけにあんたはここに？ええ、ですがご心配なく、私はカムロ町から姿を消しはしません。堂島組がうちの動きに気づくまでもう少し時間がかかると思っていましたが、それでも想定の範囲内です。その割に小田は泡食ってたかな。小田さんにもまだ伝えてないことですが、実はこの殻の一坪の所有者を見つけました。え？わけあってまだ接触はできていません。ですがその人物をうちが抑え、殻の一坪を手に入れれば、堂島組は我々に土地を売ってほしいと頭を下げることになる。この土地の価値はそれだけの力を生むんです。ですから桐生さん、あなたにはそれまでの間死なずにいていただきます。無理な相談でしょうか。殻の一粒の持ち主はいつ抑えられるんだ？一日ください。ただし他言無用です。たとえ相手が錦山さんや柏木さんであっても。あんたを今阿波野に売り渡せば俺は堂島組に狙われずに済むんだがな。あなたがそういう人なら私はこんなところにのこのこ顔を出したりしませんよ。明日連絡します。どうかそれまで堂島組から生き延びてください。桐生さん。Fair enough. Oi. Mugging thug. Oi. Mr. Moneybags. So. Yeah. Yeah.What the fuck? Press X. Wow, no way. お前らどけ！お前らどけ！When you're in a hurry? What does that do for the women though? What was the point of that?
Vincent. Let's swing by. It's so out of the way, though. That kind of sucks. All right, sure, I'll do it. Down there. Kinda sucks, but whatever. Kind of a bad, that's kind of a sad backstory. Probably should have beat them up, but Nani?
Basura girl? Oh, this was that high school. Okay. Nani? All right. I don't know where the fuck she is. Probably there. Sounds about right. So we'll go back up. Don't tell me there's another problem. I hope it's just ready to collect. Not another Mr. Be Down, not with Kiryu, man. Safety influence.
ジャリンジャリン稼ぐぜ。皆様、ご機嫌ドルチェ神谷のおはがきドルジャッジメントカズケンさん。よっしゃ、読まれたぜ。So stupid. All right, let's go, let's go deal with the sub story and then we'll go to that, place we were supposed to go.Beyond the door. The hotel district. No. Batting cages. What am I looking for? She has long hair. That's short.That's long. That's short. That's long. Something about a blue scarf. I think it might be her. Oi. Nani?
何？Bro, she's a high schooler. $2 million? Jeez. What the fuck? Alright, let's see who the hell's in here. Famous last words. No, I don't want to do this again.
Ah. I'm not getting it. God damn it. Why? Man, fuck this claw shit, bro. Somewhere kids can't go. Jesus, man, going to a fucking bikini bar. Some ugly bag. What a prick. Abuse me? Mm-hmm.
I... I don't... We're... There's too much shit going on right now. Holy... Let's just do this story. We'll do a lap around in the next episode. So I think that is where the kid got taken. That's the dominatrix. And I got money collection. Might finish the sub story up here. What in the absolute fuck? Catfight Club. What the fuck? Generous of them. Well, there's cat fights now. Can I just, like, abuse it, like, save and then load? Technically? Let's try it. I got my interest peaked. Oh my goodness. What is going on here? All right. Boys and girls, are you ready for cat fights? Ready, fight!
Oh my god. Okay, so she's gonna... Okay, buddy. What is going on? Big risk. Yes. This is rough. Holy fucking shit. I think I've seen enough for one day. So it's not race betting at all. It's like there's skill involved. Yeah, I'm ready. You are good. Kiryu, Tajibana, what does any tardes? Dojiman, Oyaji, it's Nagi. おやじ、あのです。例の件ですが、やっぱり、キリュウは始末します。
やつは立花おりませんでした。堂島組に義理書いたけじめはきっちりつけさせます。ええええ、では。構いませんよね、クゼの兄貴。わざわざ俺に聞く必要もねえだろう。この一件はお前の仕切りだ。俺は兵隊として働くだけだ。そう言わんでくださいよ、兄貴。俺はきっちり筋道通してやってるつもりですよ。それについて風間組にもご理解いただけますよね、柏木さん。どういう意味でしょう。元はといえ桐生は風間の頭が拾ってきたわけです。堂島組でそのガキ始末すんのに、風間組には特にこの事務所ごと振るってもらわなきゃ筋が通らねえ。違いますか。いえ、おっしゃる通りです。だったらそろそろ始めましょうよ。そうだな。お前ら、キリを探し出してここに連れてこい。やつは簡単にはぶち殺さない。生け捕りにして俺の前に出した。What are they plotting? Where am I heading? So where am I supposed to go? Are you too dangerous? おい、人を集めてこい。桐生を見つけたってな。へい。町中逃げ場はねえってわけか。おい、分かってんな、桐生。抵抗したって無駄だ。おっつけ、ここは堂島組でごった返す。逃げりゃしねえぞ。こっちは一人だ。遠慮する気はねえ。好きに暴れさせてもらうぜ。そうまでして死にたかねえか。みっともねえ。裏切り者が身の程をわきまえろや。 Defeat your pursuer。
Damn, bro. There's no way I'm making it. Awesome. 30 seconds. That was intense.
There's no way. All right. Damn, never ending. Ooh, finally. ヤクザに追われてるんでしょ、あんた。そんな風に街歩き回ってたらまたすぐ見つかっちゃうよ。
あんたさえよかったらちょっとうちの店に寄ってかない？何？うちの店ちょっと作りが特殊でさ、裏から下水道に降りていけるの。誰にも見られずにこの辺りから離れられる。なんで俺を助ける？あんたを追いかけてんのが堂島組だから。いつも偉そうにしてさ。そいつら好きなやつなんてこの町にはいないよ。それに若いいい男がヤクザに消されるなんてもったいないし。まあ他に当てがあるならいいけど。わかった。じゃあこっち来て。もたもたしてるとやつらに見つかっちゃうよ。I think it's easy in the Stamina X. Tashka ni anta no mise wa kawatte ru. Konna toko ni deren no ka? Mise no mae no owner ga katagi ja nakatta mitai ne. Nani ni obiete ta ka shiranai kedo, konna nuke michi yoi shite sa. Nioi wa gaman shite.この先はどこまでつながってる？劇場広場の方につながってるみたい。わざわざ確かめたことはないの。でもどこかしら上に上がれる場所があるんだと思う。でなきゃ抜け道に使えないものね。今頃堂島組はうちの店の周りに集まってきてるだろうから、この道使ってうまくやればどこかに逃げ込めるんじゃない？助かった、ありがとう。いつか町を自由に歩けるようになったら今度は客として来る。ごめんね、多分そんな日は来ない。しましてくれるぜ。くせ。さっき飲んだ。あんたが仕向けたのか。お前に一ついいことを教えといてやる。極道ってのはな、ボクシングとは違え、喧嘩に負けたやつが敗者になるんじゃねえ。最後まで張り続けられなかったやつが負けるんだよ。ああ、そうだろうが。極道の世界に KO はねえ。俺はな、ギリ、指の一本や二本なくそうが、阿波野や渋沢に頭取られようが、そんなことは構えしねえんだ。命ある限り
何度でも這い上がってやる。だからよ、てめえみたいな半端もんが一番許せねえんだよ。死ねえボケや。Oh, okay. Round two, baby. またこれ。後悔するぞ。今俺をここで殺せなかったらな。さっきあんたが言った通り、俺は極道を張り続けなかった半端もんだ。風間のおやっさんはきっとそれを見抜いてたから、俺が極道になることを許さなかった。ああ本物の極道ってのは多分あんたみたいな男なんだろう。それでも俺は半端もんなりの意地最後まで貫かせてもらう。キリュウ、てめえ、あんたが何度俺の前に立ちふさがろうがな、ここは
アバロ待ってたぜギリア、やっぱクズナギはしくじったな。何をしてるんだあんた。見りゃわかんだろ、踊ってんだよなあ。ゆうべはなんで電話してくれなかったんだよ。夜通しおめえからの電話待ってたんだぜ。何つまらそうにしてんだ。おめえもこっち来て一緒に踊ろうぜ、キリア。何を言ってるんだ。あんた俺を殺そうとしてんじゃなかったのか。用がねえなら行かせてもらう。あんたのお遊びに付き合うつもりはない。まあ待て、キリュウ。俺はおめえに感謝してんだよ。感謝。風間の頭にクゼの兄貴、俺にとっちゃ目の上の炭鉱だった二人を追い落とすきっかけを作ってくれた。ほんとおめえは俺にとって福の神だ。俺はな、キリュウ、おめえを心の底から助けてやりたいと思ったら、どうせここでだってもうおめえに逃げ場はねえ。話ぐらい聞いてったらどうだ。話ってのは何なんだ。いやよ、ついこの前おめえがクゼの兄貴と揉めた後ぐらいによ、ゴルフ行ってきてな。甲州カントリークラブ、すげえいいコースだったよ。何の話だ。おめえは知らねえかもしれねえが、ゴルフ場ってのは飯がうめえ。コース回った後のカレーとサウナ、あれ覚えちまったら世の中の他の遊びがバカらしくなるぐらいだ。世間話を聞くつもりはねえ。早く本題を言ったらどうだ。やっぱりおめえさんは青いな。世の中関係ねえと思えるようなことが実は重要なことだったりするもんなのによ。まあいい、そのゴルフの帰り寄ってきたよ、おめえと錦山の実家に。まさか。風間の頭が面倒見てるって話だったから、さぞかし豪華なとこだと思ってたが、あれは犬小屋だな。ひまわりだったか、初老の園長さん。お元気だったよ。お前ひまわり何したんだ。まあ、まあ、落ち着けって、何もしてねえ。風間の頭の関係者だっつって100万ぽっち小遣いやったら涙流して喜んでたよ。いい人だな、あの園長。阿波野、お前おめえも自分のせいで何の罪もねえあの園長さんを悲しませるような真似したくねえだろ。とまあそういうことだ。今おめえが生き延びたところで逃げ場所はどこにもねえんだよ。おめえの友人関係から住んでるアパート、行きつけのラーメン屋から育った場所まで全部調べやついてる。まあ悪く思うな。昔から堂島組には役割があってな。組の鋭角のは風間組、喧嘩番長久世剣能会、面倒な事務方は渋沢組、そして俺は。生涯
つまり脅し担当なんだよ。義龍、俺はクゼとは違う。極道としての生き方なんざどうでもいいと思ってる。いい飯食っていいもん身につけていい車でぶっ飛ばす。たまには女もつまみ食いしながらな。俺にとっちゃ極道なんて職業はそういった人生を楽しむための手段に過ぎねえ。こっちに来いや、キリュウ。今あの不動産屋田島なお、俺によりゃおめえは勝ち組、一生楽しく暮らせる。そして売らなきゃ惨めに死んじまうだけだ。あの犬小屋から錦山と一緒に必死に這い出たばっかりなんだろ。ん？人生無駄にする必要はねえな。脅しってのはそれだけか。おめえ、てめえ話にならねえよ。Damn, bro.おめえもこの女と同じになるぜ。この店の前に100人はくだらねえで堂島組のもんが銃持って待ち構えてる。これでも俺は仕事に抜かりねえんだな。さあどうする、キリュウ。表に出て蜂の巣になるか、それとも俺と楽しい夢一緒に追いかけるか。答えはおめえに決めさせてやる。さあどうする。決まってんだろう、俺は行く。何？あんたは揺さぶりをかけたつもりかもしれねえが、死ぬか生きるかは大した問題じゃねえ。何言ってんだてめえ。あんたが楽しいかどうかで物事を決めるのと同じ、俺は好きか嫌いかで決めるだけだ。俺が行く理由はただ一つ、あんたと組むのが死ぬほど嫌だってことだ。キリュウってね。なら撃たれる方がまだマシだ。通用しねえってことかい。キリュウ、錦、早く乗れ。組の門に見られたらまずい。だがいいから。頭下げて隠れてろ。
粟野に張り付いてりゃおめえが見つかると思ってた。ついてたよ。錦分かってんのか。俺に関わるとお前もやべえ。うるせえ。これがお前を助けてやれる最後だ。町中どこ行っても組の連中が張ってる。とにかく今はカムロ町を出るしかねえぞ。どこに向かう気だ。とりあえず都内を出る。それでもまだ気は抜けねえが、時間は稼げるだろう。着いたぞ、キリュウ。うん、ニシキ、ここはどうなんだ。さあな、適当に車走らせてきただけだ。やるか。ああ、まだ借りっぱなしだった。やるよ。もう返せなんて言わねえ。そうか。よく味わって据えよ、兄弟。そいつがお前の最後の一服だ。何の真似だ。悪ふざけにしちゃう。たちが悪すぎねえか。なあ兄弟、いい加減にしろって。うるせえ。もうこうするしかねえんだよ。なんでこうなっちまったんだろうな。どっから歯車がずれた。組の命令ってことなのか、錦。そんなんじゃねえ。うん。キリュウ、お前、組の制裁で殺される人間がどういう目に遭うか知ってるか。堂島組ってとこは見せしめの死体を作る天才だぜ。人間がどの程度痛めつければ死ぬのかよく知ってる。それをとことん死なねえように殺すんだ。生かしたまんま、できるだけ長く苦しむようにだ。生きたまま解剖されるような拷問されて、散々痛めつけられた挙句、そして後になって見つかった死体はもう人間と呼べるようなもんじゃねえ。俺はな、キリュウ、兄弟としておめえにそんな死に方させられねえよ。堂島組に的にかけられるってのはそういうことなんだ。キユ、組織に目つけられて逃げ切ることはできねえ。極道には時効もねえ。お前も分かってるはずだ。こうなっちまった以上、俺も極道としてはもうおしまいだ。風間のおやっさんもな。けどせめておめえがひでえ死に方するのだけは避けられる。人思いに知らせてやれる。今俺にできんのはそれくらいしか。
すまね兄弟、お前にここまでさせちまったのは俺のせいなんだな。兄弟、頼みがある。俺をここで弾いたら、俺の首を手柄にして、いつか組でてっぺん取ってくれ。約束してくれ。頼んだぜ。なんだよ、こっちみんな忍者ねえよ。キリュウ、頼むから。情けねえこと言うんじゃねえ。そんなんじゃてっぺん取れねえぞ。どうした、しっかり狙えよ。まだ死んでねえぞ。撃てねえよ、撃てるわけねえよ。やっぱり俺はおめえと一緒じゃなきゃダメだ。極道として、俺なんか今まで生きてこられたのもおめえがそばにいたからだ。俺はおめえが一緒じゃなきゃ何やっても半端な意味がねえんだよ。俺だって同じさ。キリュウ、お互いまだガキだってことだ。つまらねえ火種つけちまって、世話になったおやっさんにも迷惑かけて、それで死んで片付けちまおうなんてよ。極道がどうとか言う前に結局俺は半端なガキでしかねえ。俺だって人思いに死なせてやるなんて言い切ったくせに、マジでダセえよ。だよな。でもいつまでもガキじゃいられねえ。キリュウ、やっぱり二人で何とかして。錦、今日ここで会ったことは全部忘れろ。俺も忘れる。え？俺は行くぜ。どうするつもりなんだ。カムロ町に戻る。俺にはまだやらなきゃならねえことがあるんだ。ダメだってキリュウ、おめえ本当に殺されちまうよ。いや、お前にもらった命だ。これでどこまでやれんのか、この目で確かめてやる。キリュウ、錦、まず俺からけじめつけさせてくれ。お前とはこれまでだ。今日限り兄弟の縁を切らせてもらう。キリュウ、こっから先お前は二度と俺に関わるな。
大阪蒼天堀の夜を彩るキャバレーグランドの支配人真島五郎。そのきらびやかな表の顔とは裏腹に、真島の運命は佐川という男の手に握られている。3年前、かつて神室町の極道だった真島は、親の意向に逆らったことで組から存在を抹消されていた。やがて真島は極道へ復帰する条件として、佐川からある人間の殺害を命じられる。真島の標的となったその人物の名は牧村誠。しかし彼女を狙う極道たちの突然の出現により、真島は思いがけず誠への殺意を失ってしまう。それは仕事を命じられた殺し屋にとって許されるはずもない行為だった。A dark escape. Alright, I am gonna have to pick this episode up in the next one. Hope you guys enjoyed this video. Leave a like, subscribe, and subscribe. Thank you for watching. I'll catch you guys in the next video. Bye bye.